皆様ごきげんよう。USL 上山システムラボラトリーの上山でございます。それではですね、IP アドレスの重複の部分ですね。重複でもいいんですけどね。NHK さんはですね、重複というもので読んだ方がいいんじゃないかというふうにおっしゃっているみたいですね。私もその方がいいんじゃないかなと思います。重複という呼び方が、OK になったのは、歴史的には重複の方が、ずっと使われていて、明治以降のようですね、重複というものをね。で、それ定着したので別に間違いではないんですけどね。すいません。横道に逸れてしまいました。重複で、私は通させていただきます。では、前回までは、正式な設計でですね、あえて行うケースといったところのお話をさせていただきました。で、今回は、良くないケースです。ミスであるとか、それから悪意のある攻撃でやられるっていったところの、例をお話しさせていただきたいと思いますね。で、設定ミスによる IP 重複ということで、3つほど挙げました。3つほど挙げました。で、DHCP と固定 IP の競合ということで、これは結構あるかなと思います。Bring your own device っていうんですけど、パワーユーザーが知ってるから、ちょっと設定できるからと思って、自宅でもからのものを持ってきて、アンテナを導入するとかね、ああいう無線のあれをするとか、インターフェースの拡張をしたいので、L3 のスイッチ入れちゃったと。スイッチ入れるつもりじゃなかった、本人は。ハブのような形で入れてるつもりなんですけど、そこに DHCP がなんか動いちゃったとかね。あるいは固定で IP アドレスを打ってみたと。周り見てみてですね、問題なさそうなんで使ってみたけど、重複していたとか、というようなことはあるかなという。あるかなじゃなくて、実際にありました。運用上もありまして、トラブルシューティングさせていただいたことは、結構ありましたけどね。この辺は、結構ご体験されてる方も多いんじゃないですかね。相手の、運用される方は、そういったエンドユーザーさんの設定でおかしい動作をしちゃったっていうことは経験なされてる方いらっしゃると思いますね。で、DHCP は自動的に IP アドレスのコンフィグレーションをするっていう、IP アドレスとか、ゲートウェイとか、それからマスク量とか、DNS のありかですね、IP アドレスを教えてくれるってことをやるんですけど、それオートでやってるんですけど、それは、その DHCP の中では重複するようなことはしません。ちゃんと、プールされている、持っているアドレスのところから振り出す形になるんですね。使い回しはしますよ。時間が経過して、もう使われてないものだったら、別の Mac アドレスに対して、過去使っていた IP アドレスをもう一度割り振り出すというようなことはリリースするってことはあるんですけども、同時にはありません。同時に使われるってことはありません。でも、手で設定すると、固定でやると、それは DHCP サーバーの、知るところではありませんから、DHCP が本来割り出す IP アドレスを偶然振ってしまった場合、手作業で振ってしまった場合はぶつかりますよね。バッティングしますよね。これ重複になっちゃいます。手動設定の IP アドレスと DHCP で配布された、リリースされた IP アドレスが重複すると。これはよくあることですよってことです。ですから、そういったところは、あり得るということで考えていただく必要がありますね。2番、仮想マシンの複製ミスということで、テンプレートの固定 IP を変更せずに複製しちゃって、同一セグメントで衝突するというような場合ですよね。これもあるケースですよね。コンフィグレーションで、ひな形のところ、例えば人間でもあるわけですよ。動画、書類作るときにテンプレートって過去作った書類を使い回しするってことありますよね。で、そこを入力変更しますよね。で、変更部分を変えるんだけど、変更漏れっていうことはあるじゃないですか。私もありますよ。えーセミナーのテキストなんかやるときに、前の情報を残していたって言ったことはあります。本当に申し訳ありませんけどもね。そういった、コンフィグレーションのところで、設定のところでそういうことが起これば、IP アドレスがバッティングすると、重複するってことは、十分あり得ることなんですよね。で、注意していただく必要があります。で、3番目、IPAM ですね、の管理不足で、IPAM っていうことは何かというと、割り振り出す、その組織の中、ネットワークの中で、設定する、IP アドレスの範囲っていうのは、ちゃんと管理しとかなきゃいけないんですよ。台帳なんかでね。Excel なんかでもいいんですけども、管理されておかないといけないんですけども、その管理漏れがあって、例えば割り振ってるのに、もう使われてるってことを、印を入れることがなくって、
余剰の IP と、使っていい IP アドレスとか勘違いしちゃって割り振り出すと。サーバーのですね、IP アドレスでもう本当使って出してしまってるのに、振ってもいい IP アドレスだと誤解しちゃってやっちゃうというようなことはあるよということですね。まあ、今先ほど申し上げたように、Excel の管理ミスとか、払い出しの重複ということで、これはミス、人間のやることですから、あり得るかなというふうに思います。注意いただければと思います。じゃあ次ですね。悪意のある第三者からの、攻撃です。重複です。これも3つ挙げさせていただきました。アープスプーヒングですね。別の動画のところで解説させていただいたと思うんですけど、なりすましです。アープのなりすまし。うん。攻撃者がその IP は自分だということで、アープの応答、つまり、その IP ならここの Mac アドレスに投げなさいよという通知を投げちゃうんですよね。そうして、本来クライアントが本当のものを受け取るよりも前に、その悪意のあるものからの返答の方が早いと、それをラーニングしちゃうの。学習してしまうんですよ。記録してしまうんですね。で、結果、通信が攻撃者へ流れてしまうということで、MITM ですね。Man in the Middle ということで、中間者攻撃。これまた別の動画のところでお話しさせていただいたと思うんですけど、データを盗まれるというような、まあ、取っかかりを作られてしまうということになってしまうということですね。2番目です。IP スプーフィングです。スプーフィング、アープもあれば IP もあるということで、IP のなりすましですね。送信元の IP を偽装する攻撃ということで、ただし、欄内ではですね、アープ、整合性の問題で、制限ありまして、これは気づけるっていうか発見、しやすいと思います。欄の中ではね。インターネット系だとね、これが、まあ、発見し、ちゃんとしておかないと発見を漏らすってことはあると思いますね。で、帰りのパケットが元のところに戻らなくていいんだったら、なりすましは割と簡単に行えちゃうんですよ。ただ、いわゆる何かドスの攻撃のような形で攻撃するだけだったら、投げたものを戻してもらうって言った時には、なりすましてると、本来の IP のところに戻ることになりますから、攻撃としては、何でもかんでもできるわけではないということですね。ただ、プロキシーなんかの IP をなりすましてしまった場合はアウトですよ。中間者攻撃できますからね。3番目です。DOS です。これは IP のダッシュですね。攻撃者が正規サーバーと同一の IP アドレスを設定してあげるということですね。まあ、結果としては通信が不安定化ということで、サービス停止ということで、ただただ攻撃しかけるだけだったら、こいつは、よくあり得る、攻撃だということですね。で、IP 重複が起きた時の現象ですよね。同一 LAN のセグメントで発生しますと、アープテーブルが揺れるということになります。で、通信が断続的に切れるということになります。まあ、ピングが通ったり通らなかったりする。また、複数持ってるところへこう、投げるわけですから、なんですか、固定化されませんから、ぼつぼつ通ったり通らなかったりっていうようなことが起こるということですね。で、各種ログにですね、ディプリケート IP、デテクテッドで、まあ、検出したっていうことですね。パケットキャプチャーなんかでもこういうものが表記されます。で、L3 のところでもインターフェース上でこれロゴをちゃんと見ればこういったものを取得することができます。で、Windows なんかの場合は警告を出してくれますので、まあ、ログをチェックするってことは非常に重要なんですね。ログセミナーをジュアスさんの方で7月に毎年やってますけども、そういったところのポイントといったところも、解説させていただいてますので、別にその高度な技術を持ってないとログが見れないわけじゃありません。逆に、問題が起こってからログ見ると、何でもないものを怪しいと思ってしまうということになりますので、解読できないっていうところがあります。だからそういったところのポイントをお話しさせていただいてますので、興味のある方はぜひ、ご受講、ご紹介を頂戴できれば嬉しいです。まあ、対策としてはですね、DHCP のスヌーピングという機能を使うとか、ダイナミックアープインスペクションということで、動的にアープのチェックをするというような機能を持っているものとか、IP ソースガードとか、IPAM のツール導入とか、802.1X の認証ですよね。まあ、鍵を持って相手の、本当にそのアクセスしている人が本来の人なのかということをチェックするということですね。それからもちろん、これ全体的に言えることなんですけど、適切なアドレスの設計を行って、
定期的に、監査するというようなことが必要じゃないかな。チェックする必要があるんじゃないかな。あくまでも人間のやることですから、ミスってありますのでね。こういうことは非常に重要だと思います。重複の比較です。例えば通常の設計で考えていったときに、Mac アドレスの重複っていうのは仮想 Mac で、まあ、頻繁に使用されてますよってことです。ご質問いただいた方もご理解されてますけど、Mac の重複っていうのはあるってことですよ。頻度としてはね。まあ、普通にあり得るよってことです。それから IP アドレスの重複については、仮想 IP で頻繁に使用されるってことで、これもだから VRRP とかの二重系です。リダンダントの構成を組んでいるところでは、Mac の重複も IP の重複もあるということですね。これはあえてやってるわけですね。クライアント側の方に対して、えー断続ってことを、通信の断を行わないようにするために、継続するためにやってるということです。これは両方よく使われることです。で、同時使用ということですね。で、Mac アドレスについては原則1台のみです。これは両方アクティブになってはいけません。ループしますから。あるいは、パケットが、過負荷になりますね。本来出さなくていいパケットが、トラフィックを無駄に発生させるようになりますから、やっちゃいけません。で、IP アドレスもそうです。原則1台のみです。このところでは、違いはないっていうことですね。で、障害時の影響ですね。これは Mac アドレスの場合は L2 転送の異常ということで、いわゆるデータストームというようなことが起こり得るということですね。で、IP アドレスの場合、重複と起こった場合は即通信不能です。どっちもアクティブになってしまいますからね。で、発見の容易度です。Mac アドレスの重複については、問題があるかどうかに関して言えばやや難しいということです。設定上はあり得るし、あっても別に通信に影響しない。申し上げましたよね。ゲートウェイか超えて、ネットワーク、サブネットが超えた部分っていうのは、本来 Mac アドレス必要ありませんから、もともと同じものがあったって別に、通信は問題ないんですよね。で、IP アドレスの重複については気づきやすいです。これは、チェックできます。もともとインターネットなんかの場合なんかですと、特にしっかりしたところですと、プロバイダーさんの方が、おかしなところから流れてきたものを閉じると。だけど、攻撃として実際にあるよねっていうのは何かというと手数がかかるからですよ。それからそんなところをチェックし始めると、ちょっと責任を、変に期待を持たせる形になりますよね。だから、あえてやってないっていうことはありますね。手間がかかるし、工数がある。いや、本来技術的にはできるんです。だっておかしなところから、あるべき、ルートから入ってくるはずのない IP っていうのは、チェックできる。我々なんかもそういう調査するわけで、流れてきちゃいけないところが来るわけですからね。だから、できるはずなんだけど、実際にはやれてないっていうのはあるかな。技術的には本来は気づきやすいですよってことですよね。というところです。それでは、次回はまた、IP の、バージョン4ですね。このヘッダーのところで、マスクの情報のところの質問もいただいてるんですよ。これもいい質問。これは次回お話しさせていただければと思います。では、またお会いしましょう。ありがとうございます。失礼します。